ちはやふる。上野あかり。ちはやふるは、ある少女漫画のタイトルです。アニメや映画にもなったので、ご存知の方もいらっしゃるのではないでしょうか。ちはやふるという言葉は、次の和歌の一部から来ています。ちはやぶる。神をも聞かず、立つ田川。から紅に水くくるとは。赤く色づいた葉が川面を真紅に染める美しさは、神々の時代にも聞いたことがないほどだという意味の歌で、奈良県にある紅葉の名所、竜田川の美しい風景を在原の成平という人が詠んだと言われています。この歌を含む和歌百首を百人一首といい、特にお正月に日本のカードゲームであるカルタとして遊ぶ風習があります。この百人一首は競技にもなっていて、タイトルで紹介したちはやふるは、この競技カルタに熱中する高校生たちを描いた作品です。競技カルタは読み手がこのように歌を読みます。ちはやふる、神をも聞かず竜田川。それを聞いて、その札を他の人に取られる前に取ります。札には、からくれないに水くくるとは、つまり下の句しか書いてありません。百首を覚える記憶力だけでなく、すぐに反応する瞬発力、似たような歌を見分ける判断力が必要です。競技かるたが、畳の上の格闘技と呼ばれる理由がわかる気がします。私もお正月になると、家族や親戚で百人一首のカルタ遊びをします。年に一度遊ぶだけですから、全然上達しません。しかし、今年は家族みんなで来年に向けて覚えることにしました。昔の言葉が使われているので難しいかもしれませんが、皆さんもぜひ百人一首に触れてみてくださいね。漫画や映画も面白いですよ。